空を貫いて地球を打った雷は我ら幼い人類に目覚めてくれと放たれた。マクロスマクロス惜しくたった若者は愛する人をかばいつつ旅立つ日々を戦い開く Will love me tomorrow 闇を切り裂き飛びゆく先は遠く輝く青い星マクロスマクロスマクロス。光、ミサ、マックス、柿崎の4名はゼントラーディの手に捕らえられ、はるか遠くの機関艦隊へ送られてしまった。しかし彼らのマクロスへ帰還しようとする執念は想像もつかない奇跡を生んだのである。もうこんな近くまで来ているのに、いつになったらあそこへ帰れるのかしら。マクロスを包囲しているゼントラーディとやらの艦隊にでも聞いてみれば。さあさあ、そんな心配は偉い人たちに任して、交代要員だからって敵は手抜いちゃくれないわよ。はい。この時ゼントラーディのマイクロンスパイ3名がマクロス艦内に潜入していた。いくら資料が足らんからってこれはひどいぜ。これじゃ身動きが取れん。軍服着てないと落ち着かないよ。情けない声出すな。ねえ、どこ行く？そうね。ねえ、どうするのよ。ディスコに行こっか。でもこの格好じゃね。あ、そこのロッカールームで着替えましょうよ。そうね。ワクワクしちゃうな。はい、久しぶりね。ディスコ。わからん。即成教育を受けた言葉にはない。記録しておこう。見たか。ここでは行く先によって軍服を変えなきゃならないようだ。大変だ。我ら記録しておけ。しかしあそこで軍服を着替えるということは軍服がある。そうだ。我らまだか。これがなかなかうまく着れないんだ。早くしろ。どうだ。よかろう。さあこれからが本番だぞ。こんなものだったのかね。いえ、もっと円形まで艦影があったようです。僕もそう思います。小型艦艇を除いてもおよそ400万から500万隻という計算になるそうだ。そんな信じられん。待ちたまえ。今少し彼らの話を聞こう。ミサとヒカルたちは、敵は社会全体が軍組織しかなく民間人という概念はないこと、さらに戦いのみの歴史を続けてきたために人工的に巨大化したのではないかという推測、巨人を縮小するマイクローンの技術、そして地球人がプロトカルチャーではないかと恐れているらしいことなど、敵陣内で見聞きした全てを報告した。途方もない話だ。洗脳されているんじゃないのか。
いや、メディカルチェック、サイコチェックともに異常はない。プロトカルチャーというのは？巨人族の祖先といった意味のようです。プロトカルチャーにはゼントラーディの組織全体を揺るがすような力があると思われています。これはいい。やめたまえ諸君。これが事実とすれば、彼らがあれだけの戦力を持ちながら地球に手出しせずにマクロスに対する迷ったような攻撃を仕掛ける疑問も説明できそうだ。早瀬注意。他には？はい、以上です。よく覚えてんな。お前とは頭の出来が違うんだよ。どう対処するか問題ですな。この情報は是が非でも地球に持ち帰る必要がある。では至急暗号通信を。いや、敵包囲網突破を試みる。危険すぎます。地球はここから水力を全開にすれば2日の距離にある。いずれにしても地球に帰らねばならんのだ。しかしできるよ。我々がプロトカルチャーであるならば。君たちは艦内待機。戦闘に参加する必要はない。これから帰還歓迎レセプションがあるそうだ。やった。うまいものがたらふく食えるぞ。ご苦労だった。早瀬君。はい、私は個人的にも君を信用している。しかし分かっていますわ、グローバル艦長。では作戦会議に入る。俺たちあんまり信用されてないようですね。仕方ないさ。俺だって自分の目で見てても信じられないもん。ビデオパックでもあれば。でも俺たちの階級上げてくれたってことは少しは認めてくれたんでしょ。隊長は注意。俺とマックスだって少尉だもんね。気楽でいいよ、柿崎は。装置だ。人も多い。これはきっと重要なブロックに違いない。我々の艦にはこんな区画はないぞ。しかし何か変だとどうもしっくり。何すんのよ、いやらしいわねも。なんだあれは。あれを見ろ。おお、男と女が混じってる。バカな。さっきからすれ違っていたのもそうだぞ。軍服がめちゃめちゃで気づかなかったんだ。こんなことが許されていいのか。あんなにべったりくっついてなんて恐ろしい。じゃあそれだけ重要なことなのかもしれない。大丈夫か。倒れてる暇もない。おい、俺たちは注目を集めてるらしいぞ。まずい。軍服の着方が悪かったのか。別に他の連中と変わってないと思うけど、しかしこの軍服は変な着心地だぞ。何やら足元がスースーする。お前だ、我ら。それは女の軍服だ。ひとまず隠れよう。なんだ、女向こうだぞ。これが文化というものか。ここミスマクロスやったとこじゃないの。そういうことだけは記憶がいいんだね。ほっとけ。彼らこそ奇跡の生還を遂げた4人の勇者であります。早瀬美沙対彼女こそ宇宙一のヒロイン、そして一条光注意、若きヒーロー。彼こそは天かける宇宙の翼、柿崎駿、マクシミリアン・ジーナス。よくやりました。よくやり遂げました。ではこれよりミスマクロス、そして期待の新人歌手林民明さんから花束の贈呈が行われます。民明？
し。これじゃどっちのレセプションかわかんないな。まあミンミちゃんは好きだけど。私もこういう騒々しいところって趣味じゃないわね。まあそうめったにないことですからよろしいんじゃないですか。ご帰還おめでとうございます。ありがとう。ご帰還おめでとうございます。お互い有名になっちゃったわね。本当にね。暴動だ。慌てるな、違うようだぞ。ああ、俺倒れそう。それでも兵士か。勇者の帰還を祝ってデビュー曲「私の彼はパイロット」を捧げさせていただきます。私の彼はパイロット、キラリ光って急降下、ゴッド孵化してあいつらどうやって脱走したんだ。プロトカルチャーの力か。しかしここは体が熱くなるな。そういえばなぜかわからんが。なんだかライトが眩しくてね。私の彼はパイロット。ミサ、おかえり。どうぞ。今度大尉におなりになったそうですね。おめでとうございます、早瀬大尉。どう、古巣に帰った心境。そうね。どうしてよ、いつも深刻ぶっちゃって。人生楽しくないわよ。素直に喜んだら。キャイン、これが私の職場なの。とでもやればいいわけ？どうぞ。ありがとう。ありがとう。ありがとう。乾杯。おいしい。ありがとう。ミサ、あなた特別休暇中じゃなかった？ここが一番落ち着くのよ。おい光！先輩、この白状門が顔も出さねえで。白状門だって。お前らどこへ行くつもりだ。今の B 号配置の館内放送お聞きじゃないんですか？お前らはな、館内待機命令が出ているだろうが。でも早瀬大尉は。バカ野郎、外と中じゃ違うんだ。早く宿舎へ帰って寝ちまえ。でも非常時ですよ。うるせえ。映像に叩き込まれたいか。わかりました。帰ります。よーし、分かりゃいいんだ。じゃあな。マクロス加速を開始の模様。速度増大しつつあります。どうします？ボドルザー閣下から沈める許可は出ていない。このまま追従して様子を見る。最大水力継続中。敵艦隊の反応はどうか。以前包囲のまま当艦と同様に加速を開始しました。やはりな。おいそれとは手を出してこない。どうやら君の推測は当たっていたようだね。
そうだといいんですが。ただいま月軌道を通過中。それで敵艦隊の動きは？変わりありません。バルキリー、ゴースト隊、ビンゴ配置完了。マクロスはここだ。我々はここだ。奴ら全速加速してるってのに、こんな包囲網が何の役に立つんだ。逃げ込まれちまうぞ。ここで手こまねいていてはカムジンカの恥ってもんだ。そうだろウイグル。そうでしょうな。あの野郎を沈めてやる。これ以上舐められてたまるか。よーし、攻撃準備加速しろ。敵艦隊の一部が進路を東海に向けました。数およそ10隻。航空隊前期発進。イエスサー。バルキリーおよびゴースト隊、前期発艦せよ。バルキリーおよびゴースト隊、前期発艦せよ。トランスフォーメーションおよびピンポイントバリアー展開。突破口を開く。各ブロック住民の退避完了の模様。各ブロックトランスフォーメーションを開始します。トランスフォーメーションって艦内放送があったら誰もいなくなった。見事な統制。民間人というのも軍人の意思なのか。おお、これは何の動きだ。あもしかしたら文化というものかもしれん。人工重力だ。マクロス右翼部変形率 75%、 左翼部変形率 80%、 エネルギー伝導システム接続。敵艦隊一部依然突っ込んできます。主砲発射。イエスサー。減るもんじゃねえ。撃て撃て。第二推進機被弾。 E ブロック航空被弾。27セクション消滅。もし私の推測が間違っていたら。ミサ、弱気は禁物よ。なんということだ、カムジンのやつめ。どうなさいます。ボドルザー閣下から未だ沈める許可は下りておりません。艦隊をカムジンの前面に展開して抑える。それでは包囲が崩れてしまいます。致し方あるまい、カムジンのやつめ。敵主力艦隊交戦中の艦隊と合流の模様。もうバリアが持たないわ。そんな。あら、どういうことかしら。何しやがるんだ。カムジン、ボドルザー閣下はマクロスを沈める許可を下されてはいないぞ。私は直営艦隊指揮官として新たな指示があるまでボドルザー閣下の命令を遂行する。これ以上勝手な行動を取るなら全艦隊が相手になる。カムジン隊長、これは脅しじゃないようですぜ。しかしいつも一体どういうわけで派手に集まったらいけねえんだ。
空水のやつ召喚風吹かしやがった。この俺がこのまま引っ込んでいるなんて思うなよ。どうなってるの？敵が敵の攻撃の盾になってくれるなんて。考えるのは後だ。このまま大気圏に突入する。イエスさん。バルキリー隊はついてくるか？はい、ほとんど損害はありません。進路をアラスカ統合軍総司令部に取れ。被弾した右舷推進機です。7番重力制御システム機能停止しました。高度が維持できません。全員衝撃に備えろ。ただいま本艦は太平洋上に着水いたしました。ただいま本艦は太平洋上に着水いたしました。皆さん、今までのご協力に感謝いたします。海だ！海だ！隊長、我々は地球へやっと帰ってきたんですね。ああ、この暖かな日差し、本当に夢みたいだ。バルキリー隊だ。おーいおーい。マクロスはようやく地球へ戻ってきた。しかしゼントラーディの脅威は未だマクロスと地球を覆っているのである。地球に生還を果たしたマクロス。しかし艦長グローバルにとってはさらに強敵が待ち構えていた。統合政府と軍上層部である。いかにすればゼントラーディに関する信じがたい事実を受け入れてもらえるのか。次回、超時空要塞マクロスグローバルレポート。僕はもう追いかけはしない。君の走る影の後、人は誰も走り続ける。ゴールはまだ見えない。今日の次に何がある？明日の先に何がある？遥か彼方の光に向けて僕は今も走り続け